それでは本日もボートレース大村の展望番組をお届けしてまいります。解説をしていただきますのはスポーツ報知の長谷昭之記者です。長谷さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。さあ、6日間シリーズで開催中のスポーツ日本杯、本日5日目の準優勝戦日を迎えました。さあ、長谷さん、昨日ね4日間の予選を終えまして、はい、ベスト18が出揃ったんですが、最後の最後までどうなるか分かりませんでしたね。本当、誰がトップになるのってで、1号艇も誰になるのとかね、はい、あとまあボーダーもだけど、久しぶりなんかちょっと混戦でした ね得点率争いが。そうでしたよね、うん、長谷さんも結構忙しかったんじゃないですか。選手は聞いてくるんですよ、まあ、どうなんですかまだ間に合うんですが、1号艇ちょっと待ってごめん、ちょっと計算がまだ追いついてない、大丈夫と思うとか。そうですよね、うん、そうそう、だから微妙な組み合わせで変わりますからね。そうなんですよね、うん、そうね、結果ね、トップ通過となったのは運の幸四郎選手でした、はい、そうね、昨日ね後半、11レース予選ラストカードにも登場ということで、その運の選手次第でどうなるかっていうことですね。運の君がだからどこの着順になるかで、そうそうそう、トップ2かどうか。でも運の選手の昨日の一番のポイントは、はい、後半10レースだったんです、10だったんですけど、あれね、はい、前半レースで、うん、あのモーターのいい人がばっかり揃ったレースで、はい、マグルザして1着取ったんですよ、はいはい、あれが大きかったんじゃないのかな、結果的にね。なるほど、トップだった山本選手とか、あなたメンバー相手に先着したっていうのが、はい、ちょっと後半心の余裕もあったのかな。なるほど、そこがちょっとトップに出てきた。だから意外と、はい、上の人が昨日ちょっと取りこぼしちゃった。そうですね、逆に運野くんはそこを乗り越えた、うん、はい、ここの入れ替わりがね。だから本人もトップっていう感じだったと思いますよ。そうですよね、可能性としてあんまりあっと思ってましたからね、本人 ね、はい、うん、でもね、実力者がしっかり乗ってきたという感じでしたね、はい、うん、そして2位にはですね、まあ、序盤から常に上位につけていた井内正太郎選手となりました。でも彼は終わってみればっていうかね、うん、はい、7走して6回が船券絡みだからね、はい、1回ね、ことがあったけど、はい、あと全体安定感抜群でしたね。1着本数も多かったですよね、うん、ターン周りがしっかりしてるっていう話ですからね。あ、そうなんですね、はい、そして3位にはですね、市川哲也選手ということなんですが、さすがといった感じでしょうか。ひょこっと上がってきて準優1号艇になりましたね。でそれまで市川選手が、はい、大村とにかく相性がなんでこんなにいいのかなとか強いんですよ、はいはい、これまで9連続優勝戦乗ってるんですよ。とか今日も優勝すれば10連続になると。そんなに乗ってるんですね、うん、だからね、市川さんすごいよな。だってそんなにめったやったらいっぱい来るわけじゃないでしょ。そうですね、あんまりこう常に来てるイメージはないんですけどね。でも来たらなんかもう優勝戦は乗ってる、安定感とすごいですよね。さすがですよね、うん、さあ、以上のね3選手が本日の準優勝戦1号艇で登場となるんですが、長谷さん、今節は男女混合戦ということで、はい、女子選手もしっかりと乗ってきましたね。乗ってきましたよ、3選手乗ってきましたね、まあね、はい、大滝さんだったり中谷さん、はい、西岡さん、うん、でこの3人が今日準優、みんなバラバラに乗ってるんですよね。あ、そうですね、お一人ずつ、はい、だからね、何人優勝戦乗ってこれるかな、うん、ちょっと楽しみですよね。ありますもんね、はい、はい、さあ、そしてですね、気になるボーダー付近の争いだったんですが、はい、18位はですね、ボーダー 6.14 ということで 6.00 よりもちょっと高くなりました。上がりましたね、はい、あ、高かったな、混戦だったんだなというふうに思いますよね。そうですよね、うん、そんな中18位はですね、地元の谷川翔太選手ということで滑り込みでしたね。はい、予選突破となりましたね、はい、さあ、地元勢はですね、その谷川選手を含めて寺本武選手、そして飯山幸三選手ということで、うん、こちらもね、地元から3選手乗ってきましたので、ただちょっとね、外枠なんですけどね、でも気になるっていうし、ちょっと応援したい気持ちもありますよね。はい、地元としてね、活躍に期待したいですね。はい、はい、気になる全英勝戦はですね、本日の第9レースから11レースまでの3レースで行われますので、優勝を決めるのは誰になるのか、ぜひご注目いただければと思います。それでは本日も長谷さんには気になるレースを2レース挙げていただいております。まずは1つ目のレース、フリップご覧いただきましょう。本日第11レースの準優勝戦挙げていただいております。
早速見どころです。大村院最強男54走全2連隊大きな引き波を残して運の幸四郎が逃走だ。いやいいですね院最強本当すごいですよ大村ね。とりあえず、はい、今節も院で全部勝ってるし、はいはい、この本当デビューしてから大村の院は全部2連隊というのが長谷さんの予想にもね、出てましたけれども、そうそうデータまた更新したんですね。更新更新また更新でもすごいですよね彼も。強いですよね。だからインはもともと強いんだけど、はい、特に大村時は万全、うん、54のうちも1着49回ですからね。素晴らしいですね。だってまたねこの船足これまだいいんですよ29号機ですから。はい、さあすごくグイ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 じゃないけど、うん、ここだけの話よ。はい、あのね大峰選手が言ってたんですよ。あ、同じ山口の運野の体重考えたら、はい、こいつが節一じゃんって重い体重なのにってでも出てるからですよね。出てるからだから大きな引き波ねもうグーッて回れば引き波でかいでしょ深いですからね。深いよ。はい、だからそれほど、まあ、万全の陰性なのかなという気はしますけどね。ただここはちょっと進入はせそうなんでしょう、はい、予選道中はね飯山選手もね6号艇でもすんなりだったんですけどね、はい、昨日ちょっと話聞いてたのね、うん、いや行き足とかいいんで、うん、できればねもし6号艇になれば順位がね、はい、毎月行きたい気持ちがあるんですよねとちょっとちらっと話してたんですよ。あ、そうだったんですね。そしたらちょっとやっぱり動くかな。でも、うん、1、2、3号艇だったら4までもなんかあんまり突っ張りそうなんでね安田選手もね。そうですよね。5と6が入れ替わる可能性があるのか、はい、これとも今選手 やっぱりちょっと調整変えてね伸びの方とかね意識してね、うん、6号艇を意識した調整すれば枠になるかもしれないし、うんうん、スタート点でちょっとここ注目でしょうね。一応2パターン考えてみましたということですね、うん、はい。さあいずれにしてもねインはやはり運動選手ですからね。だって船足よしインが強い、そしたらもう、はい、もう負けないでしょ負けてほしくないですけどね。そうですよね、はい、でここね相手もね、はい、出足関係中心仕上がったのは川上選手、はい、本人言ってました。出足回り足に加えて行き足がいい。では総合的に見ると僕上位と思いますよって。安定してますね。伸びる人が入れたりするんですけどね、はい、総合的に見れば上位って言ってる、はい、あと中谷さんもなんかだんだん良くなってきましたね。ちょっとね序盤が気になるところもあったりね。そう今だとね直線もいいしなんか全体的にいい感じですね。本当に3ヶ月も休んでたのと思うぐらいのレースっぷりですからね。そうですよね。ここはセンターから思い切って締めまくっていけばね、うん、面白い存在かな。だから人気どころはこう123、やっぱ123ガンガン売れるでしょうね。そうですね。うちからね。やっぱり132、やっぱこのうちの3人の争いですけど、うんうん、安田選手がね、はい、今回伸び型なんですよ、はい、それも出足がない伸び型なんですよ。あ、もう偏っちゃってるんですね。そう、本人もなんかいや自分としては全然ちょっとレースが しづらいって。あ、そこそこ。だから気になったんですよそこはね。で、はい、鶴田選手これ足いいんですよ全体的に、うんうん、伸び方からバランス型に。でも飯山選手これまたいいんですよね。そうですよね。2連隊でトップのモーターですから72号機ですよ。動きがいいで飯山選手がね僕ね動いてくれると思ったんで、はい、最後の印飯山選手に回してみました。今節ずっとね、はい、いやもう最後のモーターでしょ、はい、地元で輸出したいんですよちょっと気合も入ってたんでね。しかもいいモーター引いてますからね。そうだからちょっとここが人気のモーターにならないかな、かなと思ったんですよ、うんうん、船足のいい6号艇だから狙いたいなと思ったんでね、はい、ここちょっと6を入れてました。ただ3着はつかないけど、はい、2着ならちょっと高配当になるでしょう16あたり長谷さん好きそうですよね。好きよ16好きよと思ったんとこ6を入れて、はい、もういずれにしても運の選手本命ですね。そうですね、はい、本命ということで狙い目、まあ、逆転はもちろんなし、はい、配当的には16あたりがちょっといいかな狙い目かなっていうところに、ね、今日ねここのレースだけじゃなくて、はい、順位ちょっとね6号艇が気になる人がばっかりです僕の中で。6号艇9レースも10レースも谷川選手山口隆選手そうそう船足いい人ばっかりだからね、はい、6号艇乗ってるの確かに。だからちょっとここもキャプテンよろしくね。すんなりと行く準優勝戦3つじゃないかもしれないってことですね。そう1が硬くても2、3着分かんないよってことでちょっと今日は6の目に注目したいですね。わかりました。さあということで11レース1号艇の運野選手頭から2番3番6番と2、3着6点挙げていただいております、はい、ぜひ参考にされてお楽しみください。
さあ、長谷さん、4日間の、ね、予選が昨日終了しましたけれども、はい、振り返ってみると、うん、実力者ががっつり乗ってきたっていう感じではなさそうですよね。そう、だいたいね、予選上位って A1 がずらずら、やっぱり A1 選手がしっかり乗ってくるじゃないですか。はいはい、今回見ると、あら、A1 でも予選突破できなかった人が何人もいるんですよ。うん、そしてコメントもやっぱり良くなかったり。そう、で、ちょっとまあアクシデントもあったりしてますからね。だからそういうので、ちょっとね、実力者が落ちたのが、ちょっとコンテストの象徴でしょうね。うん、さあ、長谷さんには、ね、もう一レッスン挙げていただいております。続いてのフリップご覧いただきましょう。さあ、本日の困った時の長谷頼みなんですが、第12レースの一般戦挙げていただいております。珍しいですよ、これ一般戦より準優じゃなくてね、A1 レーサーが1号艇広瀬選手、4号艇安河内選手、 A1 2人がいるんですよ。これメンバーだけ見ると本当にもう一つの準優勝戦かなって思いますよね。そうそう、思うでしょ。思います。ただ安河内選手はね、初日連勝したけども、はい、2日目崩れて、あの3日目の落水、プラスこれ不良候補があったんでね、ちょっと危なかったですよね、減点で乗れなかったんですよね。はい、ただ広瀬選手の場合はもう足上がりがいちまいちで準優に乗れなかったんですよね。ただここは進入枠になると思うので、はい、引退カード A1 レーサーの対決ですよね。はい、ただやっぱりインで踏ん張りたいのは広瀬選手ですよね。そうですよね。スタートは行くと思いますよ、しっかりと早いから。はい、ただ、うん、モーターどうなのかな、でもスタート行って先前ですよね。うん、ここはもう安河内選手が相手対抗ですよね。4が攻めれば5は5に展開向くね。はい、渡辺選手昨日はね、1着2着まとめてますからね。そうですね。ただ広瀬選手がインで逃げるレースということを考えれば、はい、ここ2号艇松田選手抑えた方がいいのかなと思うので、うん、はい、1のフォーカスは1から4号2の2、3着。はい、6点挙げていただいておりますけれども、はい、やはり狙い目で怖いのは安河内選手ですね。初日連勝の時はね、いやー、今節優勝しますよ、優勝したいんですよって言ったんですよ。はい。いや、というから、なんかね、優勝戦の前の日が子供の、ね、誕生日って言った本人、お子さんの誕生日だって。それから今節は優勝というプレゼントを持って帰りたいんですよって。あ、ただそれがちょっとアクシデントがあってね、残念だった。うんうん、ただ、船足はいい人と比べたら劣勢だけど、はい、ここに入ればいい方ですよ。そうですよね。うん、じゃあスタート4か、ガーンと角から行ってくれて、うん、まくり差しなら4位ですけどね、うん、まくってしまえばついてくるのは外、うん、5がついてくる。そして昨日連勝したのは吉川選手、はい、3日目までは悪かったんですよ。一気にね、ロペラ叩いてね、周り足からもう全然別物になったって。ああ、そうなんですね。だからここは4の頭で6がついてくるのがちょっと後輩の狙いなのかなと思ったんでね、4の頭から156の2、3着。はい、ちなみに12レース一般戦ですけれども、ここでも6に注目っていう長谷さん、全部6ですよ、もう6ですよ、もう本当6の1日になるかもしれませんね。はい、はい、さあ気になる狙い目では4号艇安河内選手、頭から1番5番6番の2、3着、こちらも6点挙げていただいております。はい、さあぜひですね、参考にされて第12レースまでお楽しみいただければと思います。ということで本日も解説をいただきましたのは、スポーツ報知の長谷明憲記者でした。長谷さん、ありがとうございました。ありがとうございました。